はい、こんばんは。こんばんは。八重洲 TV 火曜日の7時は、桜組弘道のお祭り気分でアンエットンでお楽しみいただきます。シーンとしてる。はい、今日もですね、このスタジオ、俺を入れて3名しかいないというね、スタジオの中で、張り切って頑張っていきたいと思います。この番組はですね、八重洲神社大祭荒祭りにスポットを当てて、八重洲神社大祭荒祭りの情報を発信しながら、八重洲神社大祭荒祭りを皆さんに知っていただくという番組になっておりますので、ね、よろしくお願いします。コメントお楽しかったです。その下の方どこだか分かんない。ここモニター見てる。すいません、モニター見えないんです。マイクコメント読んで。誠ハリガイさんで、はじめまして、ようやく配信に来れました、だそうです。あ、いらっしゃいませ、よろしくお願いします。そういうことで、なるほどね、いつものね、いつもの埼玉からこっちに来ちゃうっていう人ね。そうですね。あ、なるほどね。はい、そういったわけでですね、この番組は八重洲神社大祭言ったよね、もう一回ね。はい、もう一回言おうかな。この番組は八重洲神社大祭荒祭りにスポットを当てて、八重洲神社大祭荒祭りの情報を発信しながら、八重洲神社大祭荒祭りを皆さんに知っていただくという番組になっておりますね。よろしくお願いします。9月にいよいよ入りました。怒涛のような8月が過ぎ去って、9月になると秋の気配と思いきや、まだまだね、暑い日が続くみたいだからね、みんなね、体調には気をつけてくださいよ。俺もね、昨日からね、腰が痛くて、多分ね、8月の疲れが今来てるのかな。別に年寄りだからとかそういうんじゃない。うん、多分ね、だと思うんだよね。だからちょっとね、俺も気をつけなきゃいけないなと思ってるんですけどね、皆さんもね、季節の変わり目、ご自愛くださいね。ということでね、お願いしときます。マイクコメント読んで。誠ハリガイさんからいらっしゃいました。いらっしゃいませ。天の声がマイクさんその上も。あ、すいません、はじめまして、ようやく配信に来れました。その下だよ。あれ、その下。マイクありがとう。あれ、これ、あ、これ入ってない。入ってない。そう、こっちにも入ってないよ。本当、うん、これだよ。はい、そういうことでね、今コメントでドタバタしてますけど、コメント皆さんいっぱいくださいね、よろしくお願いします。さて、今日のアンエットン、の番組はですね、こちらのお話、アスタ神宮掛け魚奉納のお話。まあ、いきなりね、アスタ神宮掛け魚奉納って言われてもね、おいおい、ちょっと待てよと。この番組は八重洲神社大祭荒祭りのお話をするんじゃないか思っちゃいますけどね、そうじゃないんですよ。このね、アスタ神宮掛け魚奉納っていう行事は、荒祭りが終わったこの時期、9月から10月の初めのどこかでね、四町の祭典委員の有志が、青年中老の有志がですね、熱田神宮に掛け魚の奉納に行くっていう行事が、まあ、年中行事的にね、行われているんです。で、この行事すごいのは、もう40年以上続いてるんですよ。この熱田神宮に掛け魚を奉納しに行くっていうね、この行事が、40年以上続いてる行事。先輩たちがね、道筋を作ってくれて、昭和平成令和と今の時代にね、ずっと受け継がれている、まあ、いわゆる恒例行事になってるんですけれど、今年もね、9月の1日日曜日の日にね、行ってまいりました。この熱田神宮掛け魚奉納っていうのは、まあ、その掛け魚を持ってって、熱田神宮さんに奉納するっていうだけの話じゃないんですね。それだったらここでこんな、行ってきましたよって話はね、ちょっと短すぎてできなくなっちゃうんですけどね。このどういう形でやるかっていうと、この焼津の大祭荒祭りの中に掛け魚っていうのがあって、各御祭場をやるときに、必ずその
生きた魚を桶に入れてそのままの状態で神様の前に立てまつるっていうね形の掛けをという形のものがあるんですけれど、その形をそのまま熱田神宮の境内へ持って行って、まあ、八重洲神社大祭さながらの形で、うん、あの奉納をさせていただくっていうスタイルを、40年間続けてるわけですね。はい。で、ここ2、3年ね、ちょっと天候の関係で台風とか来てて、雨の中やったりとか曇り空の中でやったんですけど、今年はおかげさまでもう晴天の熱田神宮、青空の下、もう参拝客もものすごいいっぱいいるんですよ。その中で、八重洲神社大祭さながらの、掛け碁奉納をねさせていただいてきたわけなんですけれど、まあこの掛け碁っていうのをねもう一回おさらいしとくと、今言ったようにコメント入ってます、コメント入ってます。掛け碁っていうのはこういうのね、生きた魚をそのまま神様の前に、立てまつる、ね、魚の種類は、タイとかハマチとかスズキ、出世魚と言われるね魚を、立てまつる形になってますね。これ番組でも何回もねお話しさせてもらったけど、はい、コメント入ってます。誠張り貝さんから、はい、神事は神事、神事だね、神事は知らないことばかりなので勉強になります、はい、だそうです。はい、はい、またいろいろな神事ねあのお話ししてきますんでね、楽しみにしててください。よろしくお願いします。はい、そういったことでね、その掛け碁奉納ね、どういった形で行ってきたかってね、こういった桶の中に、これも八重洲神社大祭の時と同じ使ってるこの桶ね、それと同じものです。この中に生きた魚を入れて担ぎ棒にぶら下げて走って神前まで持っていくというね、この掛け碁よく見るとね、この掛け碁の板に本当とか大祭の時には、荒祭りの時には八重神社の、朱印がボンって押してあるんですけど、これは熱田神宮の朱印が見えるかな、押してあるんですね。これ熱田さんで奉納ということでね、こういった形の桶に入れて、やってきました。で中に入れるのは今回はねタイでしたね。タイ、これ生きてんだよ、写真だから止まってるけど、バタバタって、ね、このタイをね、タイを奉納してきましたということでね、こういった形で入れます。で熱田神宮っていうのは、歴史がすごく古くて1900年くらいの歴史があるね、うん、で神社じゃなくて神宮だから作りもものすごく大きくて、で皆さんは多分あの伊勢神宮っていうのをお参りに行ったことある人いると思うんだけど、神社と違うっていうところは、八重洲神社の場合は、境内に社がボーンってみんなの目に見えるように拝殿があって神殿があってって建物があるじゃないですか。で神宮っていうとあのね、板垣っつって垣根がずっとあって、垣根で囲ってあって、それ重厚な扉みたいのがついてて、その奥に神殿があるね、ものすごく大きい作りがね。でどんな形かっていうとこんな形です。ちょっと写真が見にくいかもしれないけど、これが御神殿、神様がねいるところの正面から見たところなんですけどね、こういった立派な作りのところへ掛け碁奉納に行ってきました。でまず最初にここの御神殿のところに掛け碁を奉納するわけなんだけど、で正式参拝って形になるもんだから、普通の人はその柵の外からお参りをするしかできないんだよね。正式参拝ってことになると、その柵の中に入ってより神様に近づいた状態でお参りができるんです。コメント入ってます。天野幸宏さんから、はい、神事のこともとても勉強になりますが、ロックのお話はあったりしますか？ロックのお話はまた別の時間にお願いしたいと思いますね。よろしくお願いします。はい。今どこまで話したかわからないじゃない。そうそう。それで神殿のご神殿の中に柵の中に入ってお参りをさせてもらって、そこまでね魚入った桶を持ってって、みんなでお参りをさせていただいた、ね、で一般の参拝客っていうのは柵の外からこう参拝をしてるんだけど、もう見たことのない白い軍団が熱田神宮の広い広大な境内のところに突然現れたから、何って何をやるのという形でね、皆さんすごい興味を持って見てくれて、で、担いで走って、
その掛け声を上げた時にはもう皆さん周りでもう一斉に拍手をいただいてね、温かい拍手をいただいたんですけどね、中には興味を持っていただいて、これは何ですかと、皆さんどこから来たんですかというような質問をねされる方も結構いるもんだからね、いや自分たちは焼津でこうこうこうで来ましたよという形でねお話もさせてもらったんですけど、やっぱりね広いところで思い切って走ってから皆さんに拍手もらうとね気持ちいいんだよね。焼津の荒祭りの中でやってるのも気持ちはいいんだけど、やっぱりこう違った環境の中で焼津神社のお祭りの一部をそのままの形で持ってって披露できるっていうのはね、やっぱり気持ちがね、いいことです。で、ご神殿に最初一つあげて、でその後その隣にね今度神楽殿っていう立派な建物があるんでね、これが神楽殿、これが神楽殿なんだけど、でここの2回目にこの神楽殿にも掛け声を奉納させていただいて、まあ2箇所あげてね、終わるんですけれど、気持ちよく奉納させていただきました。で、なんでこの御神殿だけじゃなくてこの神楽殿にも奉納するかっていうと、その昔この今神楽殿が建っているところが昔の御神殿だったんだって。そんなもんだから、今の御神殿と元の御神殿ね2箇所、奉納お願いしますってことで、自分たちはね奉納をさせていただいたんですけどね、八重洲神社と違って本当に広い参道も広いしね、境内も広いしね、本当に気持ちよく、ご奉仕をさせていただきました。で、八重神社のお祭りをそのまま持ってくってわけだから、格好もそのままなわけよ、ね、俺たちお祭りで着てる白装束から、お 役をするっていうかね、烏帽子に白鳥を着た子供たちも一緒に行って、こういう形でやらせてもらった。これそのままでしょ、見えるかな、みんな近くに、カメラの近くに持っていっちゃおうかな、画面を大きくして見てもらうとよく見えると思うので、こういう形、これ熱田神宮の参道なんだよ。写真だけ見たら焼津神社と思っちゃうよね。だけどこれは、9月1日に行ってきた、熱田神宮の参道ね、焼津神社の荒祭りをそのまま名古屋に持ってっちゃってね。だから支度をしてそこの参道まで入る間ずっとアイエットの掛け声で、もうだから気分は荒祭り、俺たちはね、だけど周りの人たちは知らないから何が起きたのみたいな感じで、でもすごく興味持ってくれる、で、こんな感じでね担いで走って、やってきましたよ。ホイッサホイッサホイッサとアンエットンが名古屋のアスタ神宮の境内に響き渡るのを想像してみてくださいよ。すごいと思いません？それを40年以上続けてるわけだからね。ね、走ってこう走り去るとこんな感じね。すごいよね。これ四丁の桜竹藤柳のね狭くつけた青年中郎がねいて、で今年は今年の大祭で実際に掛け声を担当してくれた人たちも一緒に行ってくれて、人数が結構ね多かったんだけどね、やっぱそんくらいいるとやっぱ 見栄えもねするしね、とっても楽しくやってきました。バスが好きじゃなくて個々の車に乗ってって、そう朝7時集合出発で八重神社集まってね、でこっちからその担魚っていうの鯛とかそういうのも全部用意して持ってって、で向こうで支度をしてね、で今年はね本当晴天の下でやれたんだけど、長いこと言ってると大雨の中でやったこともあるね、ずぶ濡れになりながら、で熱田神宮さんの方で会館が結婚式場、大きい結婚式場も併設してるもんだから、部屋をね着替えの部屋を用意してくれるんだけど、その雨の時はその会館の入り口ですみません皆さん脱いでくださいって言われてほぼ半裸の状態で控え室まで行って着替えたというね、それくらい雨の中でやったこともあるし、で毎年お祭りが終わって9月もしくは10月の頭ぐらいに行くんだけれど、一回ね予定が全然取れなくて年が変わって2月に行ったことあるのね。2月だよ、寒い2月ね、寒い2月だったけど向こうではやっぱり荒祭りの形そのままだから、この形で寒い2月にやったんだけどね。でその時は今でも忘れない、雪降ってきてね、
雪の中で駆け王奉納ってね、夏やることを冬やって雪が降ってるという、これはめったに見れない光景だったなと思うけど、そういうこともあった。うん。で、なんでね、アットさんに、アット神宮さんにこうして行くかっていうと、八重洲神社の御祭神も何回も番組で言ってるけど、大和たけるの御事が御祭神ね、神様、お祭りしたら一番主な神様、八重神社では大和たけるの御事、熱田神宮も同じで大和たけるの御事をお祭りしてる。うん。そういったね、御祭神が同じっていう、ご縁から、まあ、こうしたことを始めたということを先輩たちからね聞いてますけどね。うん。で、もっとすごいのは、熱田神宮の御神体っていうのは草薙の剣って言われてるね。前に大和たけるの御事の話をした回でお話ししたけど、八重洲で火の難にあった時に草をなぎ倒して迎え火を打って難を逃れたって話で、その時の草薙の剣がその熱田神宮の御神体ですよって言われてるね。そういうもんなんですよ。だから大和たけるの御事とは切っても切り離せない関係ね、あるもんだから、そういった関係で八重洲神社の、祭典院有志が、40年続けてそういった、掛け御奉納をさせていただいてるね感じになります。すごくね、アスタチングの人たちによくしていただいてね、本当アスタチングの皆さん、その説は大変お世話になりまして、ありがとうございました。でね、今写真とかしか今見せられないんだけど、俺の SNS とか、あとアスタチングさんの Facebook に、この行った時のね様子が動画で紹介してくれてます。うん。担いで走ってる部分ね、八重洲からこういう人たちが来ましたよっていうのでね、紹介をしてくれてます、アスタ神宮さん。もしね時間ある方はね、 Facebook の方ちょっと開いてもらって、あと俺のブログとか SNS の中で、この時の様子詳しく紹介してますんで、もしよかったら、目を通していただきたいと思います。コメント入ってます。張貝誠さんからです。はい。無知をさらけ出して伺いたいのですが、はい、何でしょう。アンエットンって大豆の掛け声、焼津の掛け声なんですか。アンエットンって焼津の掛け声、はい、アンエットンは、焼津神社大祭荒祭りの掛け声になる。アンエットン、アンエットン、このアンエットンっていうのは前に番組でもね、話させてもらったけど、意味としてはいろいろ諸説あるんだけどね、アンエットンの意味はこの焼津の町が栄え発展しますようにっていう気持ちを込めた言葉がアンエットンだよって言われてます。うん。だからアンエットンは、まあ、とにかくみんなで頑張ろう焼津みたいなね、行こうぜ焼津イエーみたいなね、ね、マイクね、そんな感じ、そんな感じの意味がアンエットンです。はい、いいですかね、大丈夫ですか。またもし分かんないことあったら聞いてください。あとね、そういうのはね、ブログとか前の番組をぶり返してもらうと、出てますんで、またご視聴よろしくお願いします。はい、そういった感じでね、今年は9月の1日の日曜日に、この熱田神宮掛け御奉納にね、行ってきたというね、レポートを今日はさせていただきました。わかりやすい説明ありがとうございます。どういたしまして、恐れ入ります。張貝誠です。祭典委員になるとこうしたご褒美的なこともみんなで体験できるんですよね。うん。だからお祭り期間中もずっと言ってたけど、皆さんもぜひね、この祭典委員青年中路仲間に入ってお祭りやっていただければ、こういったご褒美的なことも経験できるから、もしよろしければみんなね、お祭り一緒にやってみましょう。よろしくお願いします。あとね、この1年間とか、1年間で俺たち祭典委員はもうこの熱田神宮の掛け湯を奉納をもって無事、今年の大祭終了したな的な気持ちに毎年なるんだけどね。うん。今年はもう無事にね、それもできたんで、はい、また来年に向けていろいろ頑張らなきゃいけないなと思うんですけどね。天野幸宏さんからですね、はい、良い言葉ですね。アンエットンですか。はい、良い言葉です。魔法の言葉です、アンエットン、ね、元気にもなるしね。うん。何かあれば八重洲の人たちはお祝い事がある最後に必ずアンエットンってお祭りやってる連中言いたがるからね。うん。アンエットン、いい言葉ですよ。もしよかったら来年のお祭り当日、生のアンエットンを聞きに来てください。
もしなんなら神輿の中に入ってくれても結構ですよみたいなね話なんですけどね。はい、はい、アエトンは焼津だけだね。うん、なんかそれに近い言葉がこれちょっと確認は取ってないんだけど、ちょっと聞いた話だと東北の方のお祭りにそれに似たような言葉を掛け声にしてるお祭りがあるっての聞いたことあるけど、だけどこのアイエットンっていうのは多分焼津だけだと思います。はい、今日すごいねコメント、ありがとう誠さんから。はい、埼玉でも使ってみます、アイエットンニコニコまあまあ、あの使い方はもろもろですからね、それぞれですから、どうぞどうぞ使ってください。ラップに入れてよ、アイエットン入れようか今度ね。はい、そういったわけでね、今日はね、熱田神宮掛け声奉納の話をしてたら、また時間になってしまいましたけどね、最後ですね、今日もですねちょっと一つだけ、いつものように告知をさせていただきたいなと思います。毎回告知させていただいてますけどね、こちら、9月の21日焼津神社月表殿、和楽器ライブがあります。和太鼓と、忍笛の、デュオで轟というね、2人組が焼津神社の月表殿で、9月の21日の土曜日、3時から、ライブをしてくることになっておりますんでね、また俺の、Facebook とかいろいろ告知をさせてもらってますけれど、そっちの方を見ていただいて、ぜひね、この世界を舞台に活躍する2人の、和楽器の生の音をですね皆さんに聞いていただきたいと思います。入場料は1,000円、たったの1,000円で世界の音が聞けますんでね、はい、ぜひ、皆さんね、お時間ありましたら、お越しいただきたいと思います。またね、来週再来週かな、一応自分の番組の中で、この特集、轟のこのユニットの特集をねさせていただきたいなと思ってますのでね、またその時また詳しくお話ししますので、お楽しみにしていてください。ということで今日もぼちぼち時間になりましたので、いつものように締めたいと思います。ありがとう誠さんからガヤガヤとコメントして進行の邪魔をしてすいませんでした。いや全然大丈夫です、ありがとうございます。またあのコメントください、よろしくお願いします。和楽器気になります。じゃあ皆さん、あのカメラの向こうの皆さんも一緒にアンエットンよろしくお願いしますね。じゃあ行きますよ、いいですか、お祭り気分でアンエットン。ありがとうございました。さあ続いての番組はシャミのトークパラダイス、よろしくお願いします。ありがとうございました。